ですね。これは本当ちょっと大きいミスだと思いますね。ただ木村が打ったやっぱり木村だ、追加点、走塁ミスを救う、そして自らのあるいはミスも救う一発になりました。追加点、第8号のソロホームラン、やっぱ木村。センター後方を襲っている、どうだ、見上げた、森本から貴重な一発、追加点となりますツーランホームランを放ちました T 岡田。T 岡田ツーランホームランでオリックスが2点を追加、3対0。レフト方向へグワンと伸びていく、どうだどうだどうだ、ホームランゾーンに、スタンドに入りました、モヤの一発。欲しかった追加点はモヤのホームランで手に入れたオリックスバファローズ。ゆっくり大きなストライド、ベースを一周しました。モヤがホームに帰ってきました。ホームイン、1点追加、モヤソロホームランで4対0、リード4点。これは打球伸びていく、ライト後方だ、ぐんぐん伸びていってスタンドまで届きました、ホームラン。楽天のルーキーの小深田、今シーズンの第3号のホームラン。7回の表、ラッキーセブン楽天が1点を返します。小深田ホームイン、4対1。オリックスバファローズリードは3点と変わりました。ピッチャー則本、これも素晴らしい当たりだ、これはもちろん間違いない、5階席だ。もや今日2本目のホームラン、5階席へ強烈な当たりを飛ばしました。ラッキーセブンのオリックス、森本から追加点、もやが今日2本目のホームラン、5対1。打球の伸びはどうか、マリーンズファンが立ち上がる、入りました、2試合連続4番清田のホームラン。2位の座死守に向けて4番清田、井口監督の思い期待に見事に応えました。2点先制千葉ロッテマリーンズです。流していきますが飛距離は伸びていく、どうか、流して入ったホームラン、流し打ち、最前列に持っていきました、第3号。ここは技を見せました、大きな追加点、3点目。今日は一発攻勢マリーンズリード。さあレフト打球伸びていった、レフト対する交代する、向こう向いた、入った、同点、5試合連続打点は同点ホームラン、シーズン12本塁打、2009年2013年並ぶ自己最多のホームランということになります。上がってます。さあライト上がった、ライト下がった、下がった、もう諦めた、スパンジェンバーグ勝ち越しホームラン。スパンジェンバーグの第14号のホームランになります、勝ち越しホームランです。スタートの千葉ロッテ、さあデスパイネが帰ってきましたが、初めて打球が外野に行きました、風に乗っていきます、2メートルいきなり行った、デスパイネ復帰最初の打席でホームラン、9月25日のロッテ戦以来の第6号のソロホームラン、風は緩やか2メートルですが、その風に乗せました、今ホームイン。オークスが勝ちますと全球団からの完全優勝、高々と上がりました、風にまた乗ります、栗原がチェンウェインから今シーズン2本目のホームラン。前回もヤフオクやペイペイドームのライトスタンド、今日はゾゾマリンの右中間寄りのライトスタンドです。17号のホームラン、2対0です。ソロホームラン2本でチェーンウェインに失点、高いんだからな、もっとライトに上がった、捉えている、2ボール。
ルはどこまで行く、飛んでいった、ホームラン、2試合連続、今日はスリーランホームランです。さあ追加点を取りました、サンデンバーグ。昨日のホームランもいい当たりでしたが、昨日よりもさらに飛距離を出していくストレートを捉えたホームランです。サンデンバーグを見る限りではですね、レフトへ伸びてるぞ、野村の打球はやはり昨日からいい振りが続いている、ホームラン、野村のホームランでした。これも打った瞬間でしたね。もうあの完璧に捉えましたよね、このバッターは良い注意ですよね、はいはいはい、昨日も先制タイムリー、もういい当たり、レフトバック、レフトバック、ライナーで、ライナーで、ライナーで飛び込んだ、レフトスタンドへ弾丸ライナーで持っていく強烈なパンチでした。まさにカンパーパンチ、そんな印象の痛烈な打球。千賀はシーズン中盤はのフォアボール連発、これ大きい、レフト後方に上がっている、伸びていく伸びていく伸びていく、ホームランテラスに届きました。素晴らしい当たり、一振り、鮮やかなホームランが出ました。辛島打たれました、ゆっくりベースを回る、背番号67番中川、ホームイン、逆転、2対1、レフトへ打球を持っていく、レフト伸びて、どうだ、入った、第2号、ドング逆転ツーランホームラン、レフトに持っていきました。ピッチャーだなと思いますね、いい角度で打球は伸びていくぞ、伸びていってスタンドまで行きました、その先にホームランが出ました。7回の表のライオンズ、その先のホームランでこれで1点差です。ライオンズが来ましたね、はい、できるか、打球はライトへ、強い打球だ、どうだ、ライトスタンドまで届いた、逆転スリーラン、藤原一振り、ライナーで持っていきました、第3号、逆転スリーランホームラン、鮮やかな素晴らしい打球でした。初球ですよ、はいはい、変化球、ライト方向上がった打球だ、下がっていく、下がっていく、下がった、入った、藤岡に勝ち越しホームランが出ました、第4号、ゆっくりとベースを一周して帰ってきました、藤岡以来3対2、貴重な勝ち越しとホームランが出ました、藤岡。さあブルカンとの勝負、ストレートライト方向どうか、フラフラと上がってポール際、ポール際どうか、スタンドに、これはフェアです、ホームランではありません。井上誠也は三塁へ向かっている、スリーベースヒット、タイムリースリーベースです。先ほどのシーンご覧いただきましょう、グラブのその先、ボールはどうか、あーどうですか、入ってますかね、これはどうなんですかね、黄色いラインのついたフェンスの向こう側に見えました。さあ審判が出てきました、ホームラン判定、タイムリースリーベースヒットからツーランホームランへと変わりました。井上誠也、今シーズン第15号はツーランホームランでした。あっという間に4得点、久しぶりにボッチャシが見られました、細川とのツーショットです。いやこれ今シーズン初めてですもんね、はい、井上細川のツーショット、ボッチャシでした、細川もね、いいと思うんですよ、ね、なるほど、はい、これも同じようなところですが、レフト方向、打球は伸びてレフトスタンドに飛び込みました。キャッチャーの清水がランナー1人を置いてレフトにうまく持っていきました。今シーズン第3号はツーランホームラン、体に近いボールをレフトライトへ持っていった、どうか、豪快に振っていって打球はライトスタンドに吸い込まれました。
中田ホームランはなりませんでしたが、太田がライトスタンドへ豪快に持っていきました。今シーズン第14号1号音ライトです。右方向への打球ですよ。どうか、入ったホームラン。松田の同点に追いつくソロホームランが生まれました。3回の裏ホークス。10月25日第4戦で放ったホームラン以来、今シーズンの第13号のホームランが出ました松田です。1対1の同点に追いつきました。今回変わった斉藤、最初の打席はストレートのフォアボールでした。レフトへの当たり、入りました、ホームラン。合わせただけのバッティングのように見えました。しかし打球は伸びていった、スタンドまで届きました。柳田今シーズンの第29号のホームランです。この回ホームラン2本、そして周東の足。いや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 、これが